あまりにも稚拙すぎて、だって料金全く一緒やん。自分で何も考えてないですよ。こんな料金1円タイムで、まあ、10円タイムで一緒ってこと、何も考えてないでしょ。だってその人から習ったこと、料金体系とかをそのままその人とはビジネスせずに他の人とやろうとしてるってことでしょ。そうですね。それ最悪だよ。最悪だよ。だから坂本美希は29歳、福岡県在住です。最終学歴は高校卒業となっておりまして、現在の職業は個人事業主と、フリーターという形で2つバイトを掛け持ちしております。今回の希望金額と出資形態を教えてください。500万で融資となります。あなたが思い描く未来の姿は？圧倒的にお得なサブスク手洗い洗車を福岡を拠点に全国に提供したい。2014年4月で食品工場に勤め、約8年間ほど勤めさせていただきました。そちらでの業績では毎年役員報酬を、役員表彰とか等をいただき、高卒最年少で役員候補生として1年間研修をさせていただきました。その中で社長とか役員様と関わりながら、私も起業したいという気持ちの中、昨年2023年3月に退社し、起業したいという思いでテナント探しを始めました。その中で生活費のためにアルバイトと兼業しておりまして、テナント探しに時間を1年ほど有して、今回テナントが見つかり、こちらに登場しました。それでは今回の事業プランを教えてください。今回の事業プランは、車を持つ方の洗車をサポートするために手洗い洗車のサブスクをご提案いたします。これサブスクっていうことが売りっていうことですか？そうですね、回数無制限で受けていただくっていうのが魅力となっております。これ何、その借りてるテナントのところに車持っていかなきゃいけないですか？あ、そうですね、来店していただく形にはなります。で何、洗車中待ってなきゃいけないの？そうですね、30分ほど待っていただく形にはなります。取りに来てくれないですか？だるコーティングだったら出張で取り行ったりとかするんですけども、洗車自体は来ていただいて受けていただく方がコストがかからないと思ってまして。いやいや、僕らのコストを削減してほしいんですよ。それがサービスってもんじゃないですか。そうですね、だからその利用者がね、お得だなって感じてもらえるようなシステムしないと流行らないわけじゃないですか。はいはい、このビジネスモデルは、まあ、200台ほど契約がないと損益分岐点、クリアならないとは思ってます。これ200台って言っても、結局そのサブスク入った人が何回来る想定で計算してます？週に1回で想定してます。で4回来て、まあ、その今200台みたいなイメージ。そうですね。それと同じプランがあるんですか？同じようなことをやってる人、日本で言ったら1社ありますね。てかめっちゃ安いっすよ。だって俺都内で自分の送迎車洗車したら1万2000円ですよ。1回。高いですね。高いと思います。多分普通っす。ああ、まあ、都内で L サイズとか洗車したら1万円超えますよね、手洗いだったら。そうですね、これで、まあ、福岡だといけんじゃねみたいな感じなんですか？これと福岡でもなんか僕がライバルとして考えているのが、まあ、ガソリンスタンド併設の手洗い洗車屋さんになってくるんですけども、結局地域によってちょっと金額が違ったりするんですけど、周辺地域では今の書いてある金額がメインになりますね。なんかそれってサブスクに向いてないというか、何のためのサブスクだろうっていう感じしかしなくて、だから多分洗車機ならまだ分かるんだけど、結局これサブスクにしたら合わないとやっぱり来てほしくないと思うじゃないですか。って人手がかかるわけだから、あんまり、はい、だそこがなんかあんまりにもよろしくないんじゃないかという気しかしないんですよね。あれですよね、結局他にあるっていうのはこのっていう会社かな。あ、そうですね。でこの会社を参考にしたのはいいんだけど、はい、あまりにも稚拙すぎて、だって料金全く一緒やん。だ自分で何も考えてないんですよ。こんな料金1円タイムで、まあ、10円タイムで一緒ってこと、何も考えてないでしょ。だって笑っちゃった。マジ、いや、そんなことない。こんなんだもん。だってほら、なんならこれ画像パクってきた。そう、いや画像パクってこれは違う。いや、さすがに考えてないでしょ、これは。ビジネスモデルとして料金自分で考えずに丸々1円タイムでコピーしてプレゼンして我々に響くと思う？響かないと思います。あの人特許に詳しいからパクリにうるさい。あ、はい、まあ、確かにな、異常に熱入ってますけど。パクってるものに対してめっちゃ厳しいよ、とりあえず。一応ですね、そのは、まあ、イベントがありまして、アフターケアマーケットみたいなのありまして、車のアフターのサービスの業界のマーケットがありまして、そこのイベントで知り合いまして、もともとはそこのシステムを併用して私たちで使わせていただくっていう話まで言ってたんですけど、手数料が高くて違うシステムを入れることになったんで、まあ、金額がちょっとそのまま使ってしまったのは、あります。いや、それはもっとやばくて、ね、その会社さんと知り合いなのに、それはもっとやばい。いや、提携しようとさ、いろんな情報交換をして、はい、それで結局一緒にやらなかったと、はい、それでその人から習ったこと、料金体系とかをそのままその人とはビジネスせずに他の人とやろうとしてるってことでしょ？そうですね。それ最悪だよ。それ最悪だよ。だからこういう系で数字がね一緒だったんですっていう説明によってより好感度は下がったよ。はい、
はい、なんか本当いいとこ取りしようみたいなのをやっちゃったってことだよ。でそれもあの手数料払いたくないから、あのいいとこだけパクってあとは自分でやろうって、もう最悪でしょそれ。はい、帰宅だな、お疲れ。なんかそう不誠実さがすごく出てきちゃってるんで。コーティングはさ、はい、ちょっと俺全然車業界の人間じゃないけど、絶対あれぼったくりだよな。はい、だってそう、はい、というか、まあ、だってベンツとか、まあ、フェラリの何でもいいですけど、車買ったら最初にコーティングついてくるじゃないですか、はい、値段見ると10万とか超えてるんですよ。そうですね、10万超えてきますね。10万もします。10万技術料とは思ってます。はい、そんな国家資格ありましたっけコーティングに。いやないです、メーカーがなんか作ってるその資格制度というかあるんですけど、こっちにそれ伝わってこなくないですか。そうです、10万円の価値があるお店に多分こういう ありますね、はい、認定証みたいの持ってますみたいな。本当にその人がやってるのかも正直わからないのかなって思ってて。でしかもあの人たちこっちが値切るじゃないですか車の値段とか、はい、ちょっと安くしてよみたいなこと言うと、じゃあコーティング代サービスしますねって言うんですよ。でもそれは原価ねえじゃんお前って感じですね。塗るだけじゃないかなと思ってて、コーティングのいいところって磨いて下地をきれいにするからコーティングって本来のいいところが出るけど、まあ、多分そのサービスでやるとかっていうところは、まあ、塗るだけ、機材塗って終わりみたいな、はい、溶剤塗って終わり、本当は磨かないとそのコーティングの良さって持ってないなと思ってて。富裕層は手洗いしてくれるところに持ってくじゃん。絶対そうですね。そうだよね、はい、してくれるところに持ってくじゃん。この自分で手洗いする人ってどの層なんですか。車がめでたいみたいな人。手洗いの層はもうまさしくそのペットを飼ってペットにシャンプーするのと一緒で、なんか愛着、はいはいはい、例えばここに傷ちょっとついちゃったなとか、そういうことも楽しんでるから、はいはいはい、むしろ、ね、愛着の部分が自分でやる手洗い層だ。そういうことですよ、ね、俺もそうですね、アメ車とか乗ってた時はそれが楽しかったし、あそれは1時間だろうが2時間だろうが夏の日焼けで汗だらだろうがそれも水も自分もかぶってなんか終わった後それが爽快感だったり。あむしろ、うん、多分車めでてる人は本当綺麗に洗車傷つかないように洗車するのが好きだったりとか、うん、愛情ですよね、ホイールの隅から隅まで、そうそう、そこの隙間までブラシ、歯ブラシやったり3種類ぐらい使ってやるの、はい、俺もやっぱ昔はやってたんで、うん、この今日のプラン自体の組み立て方がもったいねえなっていう。それではただいまより最終決断に入ります。1枠目の細井さんお願いします。じゃーん、可愛いから10万円。ありがとうございます。可愛かっただけでした。ありがとうございます。内容はあんまなかったですけど、はいはい、頑張り屋さんだなと思ったんで、ぜひなんか成功してほしいなと思いますけど、まあ貸せて10万ですね。はい、すいません、私はゼロです。タッシングです。ありがとうございます。やっぱりちょっとカーオーナーさん、まあ、富裕層のリストをせっかくまあ手に入れることができるというところなんですけど、やっぱりちょっとそこの幅が狭いというところと、やっぱりちょっとあの富裕層の方の悩みというところをやっぱりちゃんと理解できてないかなというふうに思ったので、ちょっと難しいかなと思いました。ゼロ円です。思ったより年齢が29歳って言ってるし、なんかあのそもそも足で稼ぐってことをまずやった方がいいなって思いました。サブスクとか言ってんじゃねえ。これも僕もナッシングです。あの経営者に憧れてる気持ちはすごく分かったんですけど、やっぱりそのいろんな話を聞くとまだ浅はかなので経営者に向いてないのかな。ただすごく人柄がいいのでバイトリーダーには向いてると思うので、バイトリーダーを募集した方がいいかなと思います。ありがとうございます。それでは最後に林さんお願いします。はい、50万円です。可愛いから、まあなんかね感じはいいし、いい感じはいい。プランがねもっとご自身の体験に基づいて理念があって、そして他のところとも仲良くしてて、そういう条件がいろいろ整えばお金を出したい人なのに惜しいなって思いました。林さんから50万円が出ましたが現時点で60万円、残念ながら、希望金額に達しませんでしたので今回はナッシングです。お疲れ様でした。それでは最後に、一言、坂本さんお願いします。はい、まあ、まだまだいいと思ったんですけども、未熟なところが多かったと思いますので、まだこれから精進したいと思います。ありがとうございました。今回はナッシングでしたので僕からも最後に一言、この激戦なトラに対してよくあの打ち返そうとして頑張ってる姿はとてもあの好感が僕は持てました。でも平井さんがやっぱ言ってたようにあのなんか車への愛というか、 なんかその愛が全然伝わってこなかったというか、 なんか洗車を面倒くさいものっていうふうに捉えてる感じがちょっと僕はずっと気になってて、そこがもしこのビジネスを続けるんであればその車への愛というかそれが伝わるような形で続けていただけたらと思いました。お疲れ様でした。以上です。手洗い洗車の